はようございます。今日は土曜日ということで恒例の自転車通勤です。1週間前に買った、SJ 館の自転車のシステムに取り付けて通勤しています。今日はちょっと 4K 動画で撮ってみたいと思います。あいにくなことに曇り空で綺麗な絵が撮れないかもとは思うんですけど、今日から12月なんで、かなり朝も寒くなって、自転車こぐにおいても手袋がやっぱり必要な季節になりました。カメラと一緒に注文した外部マイクがまだ届いてなくて、残念ながら今回の撮影も内蔵マイクでの撮影になります。で、先週は自転車で西国街道を走った時も同じような撮影状況だったんですけど、なんか操作がまだ慣れてなくて、内蔵マイクがオフになったまま撮影を開始しました。今日はそのリビングというわけではないんですが、内蔵マイクをオンにして自転車で撮影ということになります。先週の自転車の動画撮影は1080の、60fps 撮ってたんですけど、まあ、この SJ カムの SJ6 レジェンドっていう機種の、最もハイクオリティな動画が 4K 動画で、ね、4K ではあるんですけどフレームレートが24fps になっていて、やっぱり速い動きには、表示されるコマの数が少ないのでですけど、まあ、こういう自転車にのんびり通勤するぐらいの速度であれば、まあ、24fps でも多分大丈夫だろうなと思って撮ってみています。モンキーとかにも選手がつけてみたんですけど、原付きのモンキーですが、それでやっぱりその辺の動く速さになるとやっぱり 60fps ぐらいが望ましいのかなという気がします。ただこうした、10分程度の通勤タイムであればこういう 4K で撮って試すこともいいんですけど、まあ、一般的には撮った動画は編集して YouTube にアップすると思うので、一般的というか僕の場合はですね、そうするとやっぱり 4K である必要もなくて、1080の60fps で十分かなというふうには思っています。まあ、あとはその編集をするときの問題で、
ビットレートをどれぐらいでエンコードするかとかっていうのはようやく分かってきた感じで、なるほど動画編集って面白いなって最近ちょっと思ってます。今走っているのは広島高速3号線横の道路なんですけど、ちょうど今エヴァあたりなんですが、ここは結構自転車も走りやすく整備されていて、週末には割とこうポタリングとかサイクリングとかそういう自転車を愛する人たちが走っているのを見かけます。ただ、平日通勤でここを使わないにかかわらず、原付で通勤してしまうのはやっぱり通学通勤の人が多くて、なかなかこう土曜日でもないと快適に自転車通勤できないので、いつもはモンキーで通勤しています。通勤時間はどちらも変わらないです。タイム的には問題では、あいにくの曇り空で 4K で撮っても 1080 で撮っても自衛車変わらない気がするけど、帰ってからパソコンにつないでみてからの楽しみですね。これぐらいの速度で今サイクルメーターを見ると10キロぐらい、11キロ、12キロぐらいでゆっくり走ってるんですけど、これぐらいなら風切り量もそんな入んないんですかね。多分今から下り坂になるんで、もうちょっと速度出ると思うんですけど、そうすると多分風切り量で喋ってる声は聞こえなくなるんじゃないかと思います。ちなみに試しに行ってみましょう。今から下りです。15キロ、はい、今20キロ、25キロ、30キロ、30キロは多分風切り音で何も聞こえないんじゃないかと思います。ということで、観音に着きました。ということで皆さんありがとうございました。今日も頑張って仕事行ってきます。じゃあのー。